さあ久中選手とザイロ選手のレジェンド対決ということになりました、はい、序盤の組み方いかがですか。序盤は久中選手、まあ、しっかりとあの自分の得意な階段積みを組んでいて、まあ、ザイロ選手も GTR の折り返しを、まあ、後から組み入れてしっかり土台組んでいて、まあ、お互いのあこれジャブ仕掛けてきましたね、はい、先に動いたのはザイロ選手、はい、2連鎖3連鎖4連鎖5連鎖つなげていきました。ザイロ選手の2ダブの火力をあのなんだろう後押しするような形で、はい、あの追いあの割り込みという技をテクニックを今使いましたね。ザイロ選手かなり早めに動いていきましたね。早いですね。ザイロ選手はあの特にその操作 の, あの機敏さがすごい売りな選手なので、はい、ああいった細かい判断力とかっていうのはやはり長けていますね。早いですね。本当にね、ザイロ選手は疾風陣雷という意味を持っています。ザイロ選手、そしてレジェンド孤高の定型王久中選手、これもうまい。久中選手 の,、まあ、もうあの連鎖美を使ったあの潰しに対してザイロ選手がもう本戦打っても勝てるという判断のもと打っていきました。本戦に発火していったザイロ選手、最後まで攻め切っていきました。相手を寄せつけずまず1本目第1試合取りました。久中選手そうです、ね、あの返せないというのがあったので連鎖美しっかり入れようとしたんですけど時間が足りなかったんですね。はい、ちょっとね最後伸ばして返せるのを、ね、組んでいましたが、でもこう持ち味である階段積みを遺憾なく久中選手やってますが、そうですね、ただこれお互い前傾戦になっているのでちょっと違った形になっているんですが、これ前傾し相手にもう前、ああでもこれはザイロ選手しっかりと、6連鎖発火できたんで、ここ見てました。そうですね、もうこれはかなり狙ってましたね。ザイロ選手が返していきました。先に動いたのは久中選手でしたが、相手に何もさせないいい動きを見せていきました。いや早いですね展開が。本当に先手必勝、早め早めに動いていきますザイロ選手です。さあこれ車中側が、あこれもでもまあまあほぼほぼまあまあ俺挟み込みの形になっていって、まあ、定型なんですけど、土台の組み方としてははい、これはしっかりできてますか。しっかりできてますね。しっかり本戦も無駄なく、連鎖を組み込んでいるんですが、はい、これザイロ側の、ちょっとこの、構えとしてはちょっと中盤戦しにくそうな形になっているので、そこに対してやはり久中選手がこれ打ち込んできましたね。ジャブ、これは相手を見てしっかりと打ち込んでいった、はい、お互いかなり土台は安定しているので、やっぱそこからの、そこは五分として、はい、やっぱ中盤戦でかなりこういった、違いが出てくるのかなっていう気はします。やはりこう最初に仕掛けるのはザイロ選手、そこから久中選手がどう対応するか。そうですね、さあザイロここも2ダブ打っていく。しかしこれ久中が、これはつながりないんで、これ4連鎖ですね。これもしっかり見切って本日の6連鎖しっかり発火できているんで、ザイロ選手も相手を見ている。ただ青で一応発火はできたけどちょっと足りなかったですね。ここで勝負は言い決めていきました。準決勝第1試合はザイロ選手が勝利です。